こんにちは、レイトです。今回の動画は WPL Japan の解説動画ですね。この C34 のサーボの交換方法についてご紹介させていただきます。C1424 ですね。そちらのサーボの交換方法については、一つ前の動画見ていただければと思いますので、お願いします。このサーボの交換なんですけど、ノーマルのサーボからノーマルのサーボ、あとはノーマルのサーボからメタルギアのサーボですね。そちらに交換する際でもやり方は同じなので、どちらの場合もですね、この動画を見ていただければ、交換の方はしていただけるんじゃないかなと思います。では早速なんですけど、作業の方ですね、始めていきたいと思います。まずボディですね。ボディを外すところからになるんですけれども、C34 のボディは結構簡単に外すことができるんですけど、難しそうで、実はネジ3本なんですが、まず、この2本ですね。ここと、ここ、あとは、ここのネジ。この3本を外していきます。この3本のネジを外したら、あとは、この爪があるんですけど、ここですね。ここの爪を開く。で、ここの爪は締める。これで、こう、うまく外してあげながら、こう外すんですけど、この時にですね、このライトの LED が、配線が繋がってるんで、ここですね。ここだけちょっと気をつけてください。やり方なんですけど、一応このまま、この線を引っ張らないように気をつけて作業を続けていただくこともできます。それでもいいですし、この時点でここ外しちゃっても大丈夫です。こんな感じで。今回ちょっと外して進めますけど、続いて、このデッキを外していくんですけど、これはこのネジ2本ですね。こことここ。で、この時ボディつけっぱなしの場合は、この近くに置いて、ここをギュッと引っ張ったりしないように気をつけながら作業をしていただければと思います。で、この2本外したら、もうこのデッキが外れると。で、ここ今、走行用バッテリーを接続するコネクタが出ていたっていう状態だと思うんですけど、ここはここの穴からスルッと通して外すと。はい、こんな感じですね。で、このまま作業を続けていただいてもいいんですけど、今回はちょっと撮影してるっていうのもあって見えにくくなるといけないんで、ここの LED の配線のコネクタも抜いちゃいますね。で、ボディをつけたままだった人も今の時点でここを外してあげると作業がしやすくなると思います。で、続いて、ここの基板、ネジがついてると思うので、この1本ですね、ここを外すだけです。もうこれで、この基板が外れて、こんな感じで、サーボにアクセスできるっていう状態になったかと思います。で、ここから、もうこのネジ2本外せば、サーボを外すことができるんですけど、その前に、ここですね、サーボ本についている、このネジを外しておきます。これちょっとドライバーでアクセスしづらい場合は、ちょっとですね、ステアリングを切った状態。このサーボを、斜めに倒してあげるとアクセスしやすくなると思います。はい、こんな感じですね。で、この作業、それでもやりにくいなっていう場合があれば、このバンパーですね。このバンパーは、このネジと、この反対側のこのネジ、この2本外せば、このバンパー外せますので、それから作業されるっていう形でもいいんじゃないかなと思います。はい。では、このネジですね。こう外していきます。
ここのネジだけちょっと特殊な形状してますので、組み立てるときにですね、他のネジは動画の方で解説っていうか、いつものこのネジですよっていう写真入れるんですけど、これちょっと素材、これちょっと写真がないので、覚えておいてくださいって感じになるので、ちょっとこれだけお願いします。はい。で、この状態でもうサーボをこう引き抜くことができます。で、あとはこの配線ですね。配線が、この基板から来てると思いますので、ここを外してあげます。これで、サーボを外すところまでが完了っていう感じですね。で、あとは、サーボを交換するんですけど、このサーボ、これが今外した純正というか、ノーマルですね。ノーマルのサーボなんですけど、これが、もしアップグレードする場合、このメタルギアサーボっていうのがあるので、これかなりおすすめなんですけど、すごい丈夫になりますし、動作スピード、パワーともに、このノーマルよりも、上位互換っていう形でアップグレードできますので、ぜひ、これですね、交換おすすめしたいんですけれども、もしこのメタルギアサーボ、これに交換される場合は、ちょっと注意していただきたいところがあるんですけど、こういう風にサーボホーンとビスが付属していると思うんですね。で、必ずこの付属のビスを使ってください。これは通常のビスで、このネジの山が細かいビスですよね。で、ちょっと今外しますけど、このノーマルのサーボっていうのが、サーボの軸が樹脂なんですよ。ここですね。ここが、こっちは金属で、で、これ中も半分ぐらい金属のギアになってるんですけど、このノーマルのサーボっていうのは、この軸も樹脂ですし、中のギアも全部プラスチックなんですね。で、ここにサーボホーンを取り付けるためのネジがですね、今外したやつこれなんですけど、こんな感じでタッピングビスって言って、ネジの目が粗いやつ、ネジのこのギザギザが粗いやつが使われてるんですけど、こっちは軸が金属なんで、もうあらかじめここにネジのタップって言って、ネジ山が切ってあって、で、そこにぴったりはまるような形で、こういうビスになってるので、これだけ間違えないように、もしこれに交換される方はですね、気をつけてください。はい。では、ここからサーボの取り付けを行っていくんですけれども、まず配線ですよね。配線を、この基板から来ているこの3本の配線があるやつですよね。さっき外したんでわかると思うんですけど、黄色、赤、黒ってやつ。これに、サーボの黄色の部分には黄色。で、赤の部分には赤。で、黒の配線のところには茶色が来るように、こんな向きですね。この向きで取り付けてください。で、しっかり奥まで差し込んで、で、車体のスイッチですね。車体のスイッチがオフになっているっていうのを確認して、走行用バッテリーですね。走行用バッテリーをこの状態で取り付けちゃいます。で、走らせるときと同じなんですけど、送信機のスイッチを入れて、車体のスイッチを入れる。そうすると、この状態でサーボが動くようになると思うんですね。こんな感じで。で、この時にですね、一旦送信機のこのトリム調整、このダイヤルを真ん中にしてほしいんですね。で、真ん中の位置なんですけど、このトリムダイヤルの真ん中にマイナスのマークみたいな感じで溝が掘られてると思うんですけど、これが、今画面で見た状態でいくと、ここが水平の状態ですね。こんな感じかな。で、ちょっと目安として、右に回しても左に回しても同じぐらい回る位置のこの水平の状態。これが完全にニュートラルの状態ですね。ど真ん中っていう感じ。で、一旦この状態にしてから取り付けてあげるっていう作業になります。そうしないと後でトリム調整ができなくなってしまうので、このど真ん中にした状態でサーボホーンを取り付けるという流れになります。で、取り付ける向きなんですけど、こうなりますよね。このサーボの取り付けの向きがこうなるじゃないですか。なので、
この向きだと逆になっちゃいますよね。この向きで取り付けるんで、この向きのまま、サーボホーンをここに取り付けてあげるんですけど、この時にですね、こう、垂直に取り付けるんじゃなくて、少しっていうか、結構斜めなんですけど、これぐらい斜めにしてください。これが標準位置になります。これなぜかっていうと、このロッドが、こう斜めに来るんですよ。ちょっと分かりづらいんでドライバーで代わりにやるんですけど、こう今のリンク、このリンクロッドが、こう斜めに来るんで、ここを垂直にしたい、ここを直角にしたいんですね。ここの向きを。なので、これ真横からリンクロッドが来てるんだったら、これ、垂直につければいいんですけど、こう斜めに上がってくるんで、リンクロッドが。ここを直角にしたいんですよ。なので、この向きですね。45度まではいかないですけど、35度ぐらい、35から40度ぐらいですかね。この画面を目安にちょっと取り付けていただきたいんですけど、まあこれ、サーボホーンの取り付けって、ここにギザギザが彫ってあるんで、実際そこまで細かくできないんですよ。こう、1個コマをずらしただけで、結構な角度がつくんで、これぐらいの位置ですね。で、これそこまで厳密にしなくても、さっきこれちゃんと真ん中にしたんで、トリムのダイヤルを。これで、後で、こう、ある程度の調整はできますので、一旦、目安として、これぐらいの角度で大丈夫です。これで、取り付けちゃうっていう感じですね。で、まあ、一応この時点で、送信機の電源はオフ。で、車体の電源もオフにしてください。もうこれでずれないんで。で、もともとついていた、まあ、ノーマルのサーボの場合は、このもともとついていたビスを使って取り付けますと。で、特に、このノーマルのサーボを使う場合に、このサーボホーンの取り付けですね。ここのネジ、ここ緩んじゃいけないからって言って、めちゃくちゃきつく締めてしまうと、相手も樹脂なんで、結構簡単にネジ舐めちゃうんですよ。なので、それだけ気をつけてください。で、ここが、この、メタルの軸受けのサーボに変えられてる場合は、結構強気で締められるんで、まあそういう意味でもこれ結構メリットがありますね。相手が金属なんで、ギュッと締めれるんですよ。はい。で、この状態ができたら、実際に車体に組み込んでいくんですけど、まあこのサーボの耳がですね、ここですね。このサーボの耳の部分が、しっかり収まるような形状にここはなってますので、まあ、それに沿った形で、こうはめ込んでいただくと。で、心配な方は、この時点でですね、まあ、一回仮組みっていうか、ここ取り付けちゃってもいいんじゃないかなと思います。ちょっとその順番でいきましょうか。まあ一応ここのネジだけは締めてあげて、これがちょっと特殊ですけど、このネジですね。このサーボをつけていた銀色のネジがあるんですけど、まあ、特にネジの頭の大きいやつですね、これをここに戻してあげます。で、こういう部分は、片側だけ急にギュッと締めるんじゃなくて、一旦片側を仮止めぐらいの強さで締めた状態で、もう片方も取り付けてあげるっていうっていう手順がいいかなと思います。で、今こっちをちょっとちゃんと本締めしたんですけど、で、こっち仮止めだったところをしっかり締めると。で、ここも相手が樹脂なんで、締めすぎには注意っていう部分になります。で、この状態でもうここを戻してあげるのがいいかなと思います。で、ここもちょっと特殊なネジですけど、これですね。このネジを使ってください。まあ、もともと使われていたネジですね。こう頭が大きくて、すごい長いやつです。で、このサーボホーン、ちょっと今つけちゃって見にくいんで、こっちの方で説明するんですけど、このサーボホーンに穴が4つ開いてると思うんですよ。で、これ、取り付けの位置なんですけど、標準位置は、こっちを先端としたときに、1、2、3つ目ですね。3つ目の穴を使ってください。ここに取り付けます。で、
これ何が違うのっていうところなんですけど、こちらに行くほど、切れ角は上がります。切れ角は上がりますが、ちょっとトルクが落ちるっていう、まあ一応そういう形になるんですけど、まあこれは、ある程度詳しくてカスタムされてる、もしくはカスタムするよっていう方は、1個ぐらい外にしても、まあいいかなと思うんですけど、一応推奨としては、先端から3つ目。ここを使ってくださいって形になります。で、ちょっと切れ角上げたいなって方は、1個ずらしても、まあいいかなと。で、逆に、干渉とかしちゃって切れ角を、もうちょっと下げたいなっていう場合は、一番手前にする。まあ、あんま使わないと思いますけどね、こっちは。まあ、そういう対応ができます。という形になります。まあ、気になる方は、いろんな位置ですね、試していただくといいかなと思うんですけど、ちょっとご注意いただきたいのが、例えば一番先端にして切れ角めちゃめちゃ上げましたと。ただ、物理的にこれ以上いかないよっていう状態なのに、サーボがずっと無理してるような状態っていう形になってしまうと、まあ、故障の原因になってしまうので、ちょっとそのあたりは気をつけていただきたいなと思いますので、まあ、例えば初心者の方でちょっとよくわかんないなっていう方は、まあ、先ほどの説明の通りで、先端から3つ目の穴にネジを取り付けてください。はい、ここですね。ちょっとこれ作業しづらいと思うんですけど、今、先端から3つ目の穴にネジを取り付けました。ここもですね、相手が樹脂なんで、締めすぎには気をつけてください。はい、こんな感じですね。まあ、これちょっと、見えづらいですね。すいません。ちょっとやっぱバンパー取ります。ちょっと説明が難しいんで。まあ、バンパーはですね、このネジ今、2本外したら簡単に取れるんで、ちょっと今、露出させたんですけど、こんな感じですね。今、これちょっと、ここはへの字になってるんで分かりづらいんですけど、基本的には、ここの点、このボールがついてますね、金色の。ここの軸の点と、ここの軸の点を結んだ、この直線ですね。この直線に対して、このサーボホーンが直角になっている。ここに対して、ここが直角になっている。まあ、これが理想です。一応この時点で心配な方は動作確認をしてみてもいいかなと思います。まあ、バッテリーつなげて、さっきと同じですね。で、送信機の電源と車台の電源入れて、実際に動かしてみて問題ないかなっていうのをこの時点でチェックしていただいてもいいかなと思います。はい、今、バッテリーですね。バッテリーつなげて、実際に動作するかっていうのを確認してるんですけど、まあ、こんな感じで問題なく動いてれば大丈夫かなと。はい。では、引き続き、組み立てですね。進めていきます。ではですね、バンパー、まあ、外して作業した場合は、バンパーをまた元に戻してあげると。一応、ここはナンバー1。ナンバー1のネジです。このバンパーの取り付けなんですけど、よくここうまくはまってなくて、ネジでは締めたんだけど、この溝の形がうまくはまってなくて、ちょっと斜めになっちゃったりとかってよくあるので、そこはご注意ください。で、ここのネジですね。まあ、改めてしっかり取り付けができているか確認していただきつつ、この基板ですね。基板をここに戻すんですけど、まあ、ここちょっと、慣れないと難しいかもしれないんですけど、配線の整理ですよね。まあ一旦、この基板をですね、ここですね、ここに、ビス1本で止まってたんで、まあそれを元に戻すと。で、別にこうやらなきゃいけないって決まりはないんですけど、まあなんとなくこんな感じで、綺麗に、戻してあげるって感じですね。こんな感じ。こんな感じですね。これぐらいかな。ここは、この方がいいですか？こんな感じですか？
こんな感じですかね。で、さらに、LED を外している場合は、その配線も、この時点で付けてあげると。で、この、外していた場合の戻し方なんですけど、この爪の形状がですね、もう、反対に取り付けようとしても、入らない形になってるんで、よく見ていただくと分かると思いますので、それを気をつけながら元に戻してあげると。こんな感じですね。で、続いてデッキを戻していくんですけど、今、ある程度まとめたこの配線をですね、あまり崩さないようにしながら、この2箇所ですね、ここと、ここがうまくはまるようにしつつ、これがここに通ってないとダメですね。なんで、先にこのコネクタを通してあげて、で、そのまんま、変なところに線が噛み込んだり巻き込んだり、潰してしまったりしていないかっていうのを確認しながら、すみません、これこうですね。ここから LED の配線が出ている状態。この状態ですね。で、これはここから出ている状態。で、しっかりはまったかっていうのを確認しながら、ここのネジを締めてあげます。こんな感じですね。これ組み立てでいって、後で、このバッテリーの配線が出てなかったとかっていうのがあるんで、気をつけてください。で、あとは、この若干難しいんですけど、このボディですね。ボディを近くに持ってきて、これをはめ込んであげます。この LED ですね。こんな感じで、はめ込んであげて、で、これ別に向きはどっちも関係ないんで、この左右はないので、どちらをどちらにはめ込んでも大丈夫なんですけど、こんな感じではめ込んであげて、で、ここ、LED が止まるように爪が一応あるので、ここにパチッとはまるような感じで差し込んであげるといいかなと。ただこの LED のですね、透明な樹脂が結構柔らかくて割れやすいんで、あんまり強くギューってやると、端の方がパキッと割れちゃったりするんで、気をつけてください。割れちゃっても、ほとんどの場合切れることはないので、そのまま使えちゃうんですけど、ちょっとパキッと割れちゃったりする時があるので、そこは注意してください。で、この状態でもうボディ戻していきます。で、この時もちょっと注意していただきたい点があるんですけど、これですね。この、走行用バッテリーをつなぐコネクターがしっかりここに出てきているかっていうのを注意しながら、組んでいただきたいんですけど、僕はちょっと、この時に変なところに巻き込んでしまうのが嫌なんで、ここにはめちゃってます、こんな感じで。軽くですよ。軽くここにはめ込んでます。で、後で普通に取れるんで、ここにこんな感じではめ込んであげて、で、ボディをかぶせていく。で、この時にこの LED がパカッと外れちゃうことがよくあるんで、そこは注意しながら、はめていくと。これも慣れないとちょっと最初は難しいかもしれないんですけど、結局、分解した時と逆の手順にはなるんですけど、この爪ですね。爪をそれぞれはめ込んであげると。ここの2本は内側から。で、ここの2本は外側から。こんな感じですね。ここは内側から。ここですね。ここは内側。で、こっちは外から。で、この時に、この LED の配線も、ちょっと変な風にならないように、ちょっと気をつけながら、こっちから見たりしながらっていうのでもいいかなと思うんですけど、これ今ここに入ってますけど、これもちょっとぐらいこっちにはみ出るぐらいはいいかなと思います。後で、ピンセットとかちょっと細いもので中に押し込めば、隠せますので、で、これですね、この走行用バッテリーのコネクタもちゃんと来ているかっていうのを確認しつつ、ここをはめてあげてください。ここの2箇所。ここをしっかり穴にはめ込んであげて、で、さらにこっちの爪も、しっかり全部はまってるかっていうのを、4箇所ですね。2本2本で4箇所。で、はめてあげると。で、爪で引っかかってるんで、この時点でほぼほぼもう固定はできちゃうような感じにはなるんですけど、で、気になる場合は、ここの配線も、この隙間に入れられるんで、ちょっと隠しておきたいなっていう方は、入れ込んでおいてください。
はい。で、ここまで来たらもうあとネジ3本ですね。ここと、ここと、ここですね。はい。これで一通りの組み立てが完了した状態になりますので、あとは走行用バッテリーですね。走行用バッテリーを一応搭載していただいて、で、動作確認ですね。ちゃんと動くかっていうのを確認してあげてください。こんな感じで問題なく取り付けができたと。で、もちろん、新たに取り付けた状態なんで、トリムはまた調整が必要になりますので、あとは実際に外でですね、走らせるときにでも、一番最初にこのトリム調整は改めてしてあげてください。はい。では、今回ですね、C34 のサーボの交換方法をご紹介させていただきました。以上になります。ご視聴いただいてありがとうございました。